皆さんこんにちは。松坂ぐるぐるマップリポーターの高松です。このコーナーは市が発行しておりますこちらの松坂生き生きウォーキングマップのコースを私が実際に歩いてその魅力をお伝えするという番組です。今回はこの新しく発行されました第4号の中から信長苦戦の地岡和地城跡を歩きます。ぐるぐる ということで、本日のスタート地点であります岡和地区市民センターにやってきています。それでは早速本日のコースご紹介しましょう。信長苦戦の地岡和地城跡コース、距離は 4.4 キロ、所要時間は1時間50分です。今回歩くルートをご紹介します。ここ岡和地区市民センターを出発し、橋を渡った最初の角を左に曲がります。そこから600メートルほど歩いた先にある薬師堂を過ぎると、アップダウンのある道になるので700メートルほど歩いて県道757号線に出ます。ここを右に曲がり、県道を900メートルほど歩きますと八雲矢柱神社に着きます。次に伊勢自動車道の高架下を通って川沿いの道を進みます。すると福泉寺が左手に見えるので、どんどん歩いていくと岡和地小学校に出ます。ここを右に曲がって橋を渡り、岡和地保育園の角を右に曲がります。そして岡和地城跡を進むための看板に沿って歩き、城跡や西蓮寺を過ぎて再び岡和地地区市民センターに戻ってくるというコースです。今回の舞台は岡和地城跡ということで、戦国時代に織田信長が苦戦したという岡和地の歴史に思いを馳せながら歩いてみたいと思います。今回もこのカメラを持って撮影しながら歩きます。それでは行ってきます。スタート地点から600メートルほど歩いて薬師堂にやってきました。こちらです。この建物は鎌倉時代に建てられたということなんですね。約1000年もの間この地で大切に保存されてきました。そして入り口には常夜灯が見えます。勾配のある坂道を登ってきて少し息が上がっているんですけれども、両側にねこの道は緑がありまして、とても涼しいんです。そして皆さん聞こえますか？鳥の声が聞こえるんですよ。まるでこう森林浴をしながら歩いているという感じです。ここはおすすめポイントです。ではどんどん歩いていきます。スタート地点から2キロほど歩いてきました。八雲矢柱神社に到着しました。ここは階段を上がったところにお社があるんです。それでは次のポイントを目指して歩いていきます。高
岡下を歩いてきました。県道を道なりに進まずに、今回は川沿いの道を進んでいきましょう。先ほどの地点から数百メートル歩いて福泉寺にやってきました。ご覧ください、素晴らしい御門です。巻垣で作られていて、緑の縄文のような感じがします。それでは次のポイントを目指して歩いていきたいと思います。こちらに岡和地城跡に進む目印の看板があります。これからは険しい道ですが、頑張って歩いていきます。スタート地点から 3.5 キロほど歩いてきました。この辺りが岡和地城跡の場所です。岡和地城は北畠氏が織田信長率いる5万の大軍に対して少人数で籠城し守りきった城として知られています。それでは最終ポイント、西連寺を目指して歩いていきます。岡和地城跡から歩いてきました。最終地点、こちらが西連寺です。ゴールはもう間近です。頑張って歩いていきます。ようやく岡和地区市民センターに到着しました。かかった時間としてはですね、約2時間かかりました。今回は緑に囲まれて歩けたこと、そして岡和地城跡は別世界だったこと、もう見どころ満載でしたよ。そして岡和地を訪れた方には、この岡和地地区市民センターで御城印というのがいただけるそうです。皆さんぜひ訪れてみてくださいね。それでは今日はこの辺で、また見てくださいね。さようなら。